中山競馬場第1レース篠鍋賞4歳以上1000万円以下のハンディキャップレース芝小回り 1600m 出走は13頭それぞれに55キロから51キロのハンディキャップ負担重量が設定されています。13頭のゲート入り最後13番ゲートにレッドイン入りました。スタートしました。ちょっと1番の鈴鹿メジャーは後ろに遅れました。3番のモアナポースタートを切って出ていく構えですが外から4番のシャララかわしていきます。4番のシャララ先頭2番手の内に収まる形か3番のモアナ外から並んでかわしていく8番のカレル2コーナーカーブです。あとは11番エクラミレネーレ魚が9番の西のアップルパイ今日は5番手に下げています。あとは2番のショーランアンセルが続いて中段の一角外からは13番のレッドイグリス、そのすぐ直後に5番の夢のマイコーブ、目を引く伸び足、外から2番の湘南アンセル、差を詰めましたが、わずかに遅れて2番手入線。